大学の先輩です。学部は違いますが。あちらは美術学部、今は知りませんが当時は全国でも珍しい実技試験のない美大として知られていました。理念としてはわかります。これから絵を勉強しようという学生に対し実技試験を実施するというのは自動車学校に入る人に車の運転を試験するようなものです。入学してから勉強すればいいのですから。でもひょっとすると先生方は今頃後悔しているかもしれませんね。ああこんなことなら僕も美術を受験しとけばよかった。